、ありがとうございました。初回ということでいいスタートを切れたんじゃないかなっていう思う反面、ちょっとだいぶディープな話をしてしまった気がして、マジででも素のままの感じを見せれたと思うので、ここは良かったかなと思います。お笑いの話とかもこんだけできるとは思わなくて、もっと仲いい友達になりたいなと思いました。ありがとうございました。どうも、二人静かのカリコルです。おつかりコルということで、今日はおしゃれなカフェに来ているんですけども、今回の企画というのが数珠つなぎ差し飲みという初めての企画なので、ちょっと緊張してるんですけども、ホストがゲストを呼んで、呼びたいゲストを呼んで、差し飲みでお酒を飲んでトークをして、でその後にまた次はゲストの方がホストとなって、また違うゲストを呼んで、どんどん数珠つなぎ形式で飲んでいくという企画になっております。はい、この記念すべき初回の、ゲスト、今回私がお呼びしています。こちらになります。ヒューホイ、江戸マリーつのいです。よろしくお願いします。つのいちゃんです。光栄な限りで1回目のゲストということで。はい、初回だからね。はい、つのいちゃんは、私の後輩にあたる女の子です。何年目だっけ？今2年目になりました。私が7なんで、だから5個下の後輩になりますね。いや嬉しいです。1回だけね、私飲みをしたことがあるんですけど、あんまりでもそんな仲良くはない。なんかその言い方でそんなに、ね、まだご一緒することも少なかったから、し、あんまり遊んだりとかはしてないから。そうですね。はい。ありがとうございます。誘ってくださって。いや。じゃあ今日は一緒に飲んでください。ぎこちな。ありがたい。こんなおしゃんなお店に。下北沢でしょうね。下北来るよね、結構ライブで。はい、でもあんまりそのフラフラしないですね。下北という街は。あ、そうなんだ。なんかフラフラしてそう。本当ですか？勝手なイメージね。なんかそのちょっとおしゃれな感じ、そうするから。全然そうじゃないです。どこ歩いてる普段？家です。家が好きすぎて。それは私もだけど、ずっと家歩いてるってこと？家の中も確かにちょっと歩きますけど、家にいるってことか。家に座ってる。家で何してんの？映画見たり、あと犬がいるから。ああ、そうだ。めっちゃ可愛いよね。犬とウサギかと思ってたね。めっちゃウサギかと思ってたって。そう絶対ウサギだと思ってた。犬だった。ふわふわちゃんとくっついて寝てるから。それがもうストレス発散です。いいね。犬アレルギーなんですけど。あ、そうなの？はい。最悪じゃん。だから犬アレルギーのお薬を毎日飲みながら、体めっちゃ犠牲にしてんじゃん。はい。けどもそれを上回る力をもらってるから全然。チワワだっけ？マルチーズとプードルのハミックス。いつも友達にパチモンって言われる。パチモンの犬とかって。家から結構歩き回りますか？アウトドアというかその遊んだりとか。どう思う？行かないとだよね。行かない。あ、でもなんか思ったより外と出かける時も多いかもしれない。でもおしゃれなカフェとか。カフェ巡りとか。そうパン巡りとかした。パン美味しいパン屋さん巡ったりとか。でも分かります。そのパン屋とかカフェとかやっぱちょっと癒されますよね。なんか疲れてるの？さっきから癒しを求めてるけど。そういうわけじゃないけど、その空間が好き。空間にね。カフェとかも。だからわかります。家はあんまいないですか？家ね、なんか怠けちゃうからね。できるだけ出ようとかしてるけど。じゃあお外出てなんか作業したりとか。そう、それが多い。ずっとマックにいる。マックでネタ書いたり。そう。あれ書いてんだっけネタ？ネタはバンが原石作ってきた。原石かっこいい。01ってことで。はい。かっこいい。私は原石っていうわ。これからめっちゃかっこいいわ。でそれを2人でダイヤモンドにするという作業。素晴らしい。
りがとうございます。じゃあ乾杯だ。はいなんか乾杯の確かにそうですね挨拶みたいななんかないかな。数珠つなぎ差しのねつないでいこう。つなごつなごう渡辺のは数珠じゃない。いいですなそうしましょうはい。せーのつなごう渡辺のは数珠。やめた方がいいから。不穏な始まり方ですねお疲れ様お疲れ様です。なんかその枕言葉もしかり数珠もしかり、ちょっとスピリチュアル集がすごいですけど確かに数珠ってなんかそっちの数珠みたいな。はい、あれお酒飲むんだっけ普段。お酒は、結構飲みます。あ、そうなの。弱くはないかもしれないです。ああ、どういう時に飲むの？やっぱりストレス溜まったりとかする時とか。でもそうお友達だったり、先輩とか芸人さんと飲みに行く時にああ、飲みました。一人ではあんま飲まない。一人ではそんなの、お家ではあんま飲まないですよ。ああ、そうだよね。結構お家では飲みますか？いや相方一緒に住んでるから加賀谷さんも住んでるから飲むけど一人では飲まない。加賀谷さんが一緒の時にちょっと軽く飲むかみたいな。お酒も好きだけどやっぱなんかおつまみも結構好きだからさ、なんかどっかで行きたいという気持ちがあるかも。おつまみはいろいろトライしたいですね。ね、そうだよね。知らないおつまみがありそうだ世の中に。そういうの知ったらさなんか大人になったなって感じするんだろうね。確かに。たしなんで。ね。大人になったなって思うことある。大人になったな。それこそ普段どっちかっていうとキッズの方が今日もエンジェルブルーのちょっとキッズすぎるわ今日このねでもめっちゃわかるの。私もそういうネックレスめっちゃつけるから。本当ですか？そう自分で作って好み作るんですか？そう作るすごい手芸好きなの。そうなの素敵いいな。ちょっとキッズすぎるわ。短パンでしょ。考えられない。暑すぎて短パンしかも履けないんですよ。気温優先するタイプね。なるほどね。でもなんかそのなんでだかわかんないんですけど、足が常にあざだらけなんですよ。なんでかが。たまにいるよねそういう人。怖いよね。でもなんか思い出さないですよ。どこにぶつけたかも。寝てる時とかなんか蹴っ飛ばしてんじゃない？なんか怖い。ストレス溜まってるやっぱり。溜まってないですよ。本当に日々割と幸せに暮らしてる。そうだよね。なんかさ共通点で言うとさ2人ともそんなに明るくはないけどさ、幸せそうだよね。確かになんかそれはわかるよね。根っこは暗くないというか、そうハッピーに暮らしてる感じあります。めっちゃわかるわ。でカリゴラさんもよくお家でなんかダンシングしてるなんか動画とか上げてる。幸せでしかないでしょ。それを呆然と無視する加賀谷さんという構図あれ好き。角井ちゃんのさそのストーリーでさちょっと部屋が映ったりとかするとなんかそれだけで想像するというか不思議な感じあるじゃん。だからさ普段どういう生活をしてんだろうみたいなめっちゃ興味あるからさなんかこのちょっとの情報でなんか考えたりとかする。なんかどこだ実家みたいなじゃあ考えたりとかする。そう実家によくいますからね。実家に犬がいるからなるほどね。ついついそこに帰って一人暮らしねもうめっちゃちっちゃいというか狭いからトラベリング状態。その散歩の距離はそんな散歩以内に全てのものが揃ってるんですよ。本当にベッドの真横に寝ながら冷蔵庫を開けれるレベルで。そんな狭いの？本当に狭いんですよ。全然想像できないわ。誰か遊びに来たことある？部屋で遊びに来ます。結構定員3名ぐらいですね。2人来たらもうパンパン。今んとこもここぐらいなんだよマジで。そうこれぐらいなんだけどマジで。そんなもん。そうこれのその半分ぐらいの空間に座りますみんなで。親密だねだいぶ。そう映画とか見ますか？いや見ないな。なんかいっぱい見てるってだけではないかもしれない。最近何見た？最近でもホラーをいっぱい見ちゃう。好きなんだよね。そこだけ合わないんだマジで。そこだけマジで気持ちわかんないんだよね。ホラー全然見ないでしたっけ？怖いから見れない。怖いですよね。なんか慣れですけどね本当に。慣れて見るもんでもなくその楽しんでみたいなやっぱそのどんどん刺激を求め始めるから、もっともっとなって。どんどん怖いものを見たくなるのそれって。怖いもん。
あそうなんだ。はい、でもそういうさ映画からさあれ、ネタ思いつくんでしょ。なんかバンと2人で映画見に行って考えたりとかってこと、その感覚が全くないからどういうことなのそれは。でもなんかこういう面白いシーンとかってことね。でも結構題材とかかもしれないですね。なんかああ設定だけみたいなこ天気の子かなんか見た時は雨女ってネタと。ああマジで題材だけだったそうマジそこだけな題んだ。材だけもう見なくても書けてそんな正直そうなんですけど、ねあらすじで書けるよねもう、そんな感じなんだ。はい、RRR とかも2人で見に行ってめっちゃ面白かったね。面白かった、あれはだってもうあれが面白いからなんかネタとか思いつかなさそうだけどどうなの。なんかここからインドのネタとか考えて、ってないけど別のネタを考えましたなあそうなんだ、そこから飛んだりとかして飛んだりしておしゃれなんだよなエドマリーのネタはさ。他の芸人さんのライブだったりとか見るんですか？他の人のネタを見て思いつくことが多い。そう言ってましたね。そう想像するみたいな。そうこの設定でどういう方向に行くんだろうなって想像してその芸人がその方向に行かなかったらそれやるみたいなそれめっちゃ覚えてる。それで多分、養成所で角たちのクラスに、二人静香さんが特別講師で来てくださった時に聞いた覚え。そうそれやってる。確かにな恥ずかしいな。好きな芸人さんっていうか、そのいるんですか？いるっていうかなんか好きな身近なとこでもいいですし。めっちゃ困るんだよ。好きな芸人さん結構聞かれるんだけど困るけど誰だろう。でもロールモデル自分の中のロールモデルはおかずクラブのオカリナさんとかはめっちゃああなりたいとは思う。スノちゃんは？うちのは一つに絞らないんですけど、羽飛びとか見てたかな結構昔は。羽飛びとかに出てた人たちとかはなんか根っこのとこにいる感じありますね。そう自分のルーツと。はいはいはい。そうすごい美味しそう。羽飛びか。レモン絞る派？はい、絞ります。あ、いい。で、いいですか？絞ってほしい。上手。上手とかね。上手。ありがとう。いただきます。いただきます。で誰が結局憧れてた？羽飛びの人が。方々とか。ああ、そうなんだ。結構。そうですな。あと自分が最初目指すべきポジションとかであったら、蛙亭の岩倉さんとかいう感じなんかなとかは、テレビ出るとしたらとかなんかなとか思ったり。なるほどね。やっぱあるよねそういうのね。おいしい。美味しいね。こういうのが結局美味しいよね。タコとかさ。あれ深夜の蜂蜜でも羽飛びと同じ感じよね多分。あれも似てるよね多分。深夜の蜂蜜に出てる方々とかもうすごいなと思いますね。一緒に出てみてなんかとてつもない大きな壁を感じたというか。ああそうなんだ。すごいなって思います。その前になんか結構バーッと出たりちゃんと発言できたりとか。めっちゃわかる。でも最近めっちゃ思うんだけど、やっぱその前に出るタイプってどうしてもなくてさ。はい、そうです。でもみんなうわーって出るからさ、その中で大声上げて言いたいことがあるわけでもないし、そのなんか難しいよね。なんかこの静かなタイプって。振られたらなんかその大喜利でパッと言わなきゃいけないみたいな感じはあるからさ。刺してくれたらいいですけど。いやそうだよね。ついつい後ろでね、なんかね、おみんなすごいみたいな。後ろ下がってしまうから。いやめっちゃわかるな。でも強いよね。でもその一発のさ大喜利みたいなやつが。いやそんなこともないですよね。もうなんか常にそのもうなんか小学校の授業中って感じなんかこれ分かる問題分かるやついるかのそのいるかって言ってる MC の人がいるかっつって、MC って言ってるの先生だってるんですけど。それは良くないなと思って、なんか一個一個のライブで一つずつ成長したいなとは思ってる。最近はなんかちっ
ちゃい声で、そのぶつくさ言うっていうのをトライしてる人いる。めっちゃわかる。一回やってた。誰か拾ってくれないかなっていうやつ。あ、もう通り過ぎるもんですかこれ。一回通るそれ多分。一回通る道。そうでたまに拾ってくれる人がいてそれ言ってくれてみたいな。ハードル下がるからいいよね。喉は開けとくじゃないけど、一回閉じたらもう。いやめっちゃわかる。もう急に喋るとさ声めっちゃカスカス出するがない。カスカスで単価喋んないからとかってなったらめっちゃわかる。なるから。あるあるある。ありがとうございます。あ、待ってあれは頼まれます。あ、頼みましたっけこれ。何忘れてるの？頼んだ頼んだよ。パニックにそんなパニックメインと思って頼んだ大丈夫大丈夫。あ、よかった。すごいな。大喜利できるの？そういうわけじゃないの？でもできたいなという気持ちはあります。ああ、できてる気がするけど。大喜利得意になりたいなと確かにな。静かなタイプは大喜利強い方がいいもんな。はい、私もでも大喜利を最近理解したばっかりというか、そのなんか養成所の時とかってもうなんか本当によく分かってなくて、そのこんな仮面ライダーは嫌だみたいな、どんな仮面ライダーってやつになんか普通にスライダーって答えてた。めっちゃ変な空気だったの覚えてる。なんかダジャレなのかなみたいな。そのレベルだったからもう全然最近理解したその大喜利というものを。すごい良かったです。あ、本当？やっぱオリジナリティというか。そうちょっとね、お笑いはあんまり知らないから。本当全然見てなかったからお笑いをね。もともとはそんな見てなかったってことですか？そう、もともとのテレビがあんま見てなかったから、なんか親が厳しかったから、ちょっとね、テレビ見てなかったんだけど、だからテレビ禁止ってことですか？禁止じゃないんだけど、なんか見る文化がなかった、そもそも。何がその面白いとかやりたいと思った？なんか普通に嵐が好きだったから、櫻井翔くんに会いたくて入ったって感じ。そのめっちゃ愛なやつ。なんで入ったの？同じ芸の普通に気になるわ今。そういうのはもともとなんか吉本のあれに通ってたんですよ、ライブとか。昔。あ、お笑い好き？そう、好き、もともと好きで結構通ってて、マジラブさんが優勝した時にマジラブさんを前見てたんですよ、小さい頃ってか昔で、同じ年月経ってんのに片や夢叶えて片やなんかもじゃもじゃしててダメだなと思って入る決意をしたというか。へーっていうのもあるし、なんか、目立ちたがりだったっていうのもあるかもしれないです。この感じで？はい、女子校だったんですよ。あ、女子校なんだ。はい。女子校の時とかに結構その高野菜とかでなんかネタやったりとか。うわー、すごいね。お笑いだ。お笑いさんだ。やりたいなって思いましたな。ピンネタをやってたの？ピンネタ。すごい。ピンネタ。大体漫才じゃんそういうのって。めっちゃ強いじゃん。謎なやつやってました。すごい、めっちゃ見たいわ。昔高校の時マイケル・ジャクソンにハマってて、マイケル・ジャクソンが3分間だけ天から降りてきたっていうネタを。めっちゃシュールだな。最後なんかウルトラマンみたいななんかピコンピコンって言って帰るみたいな。どっから来たのそのウルトラマンは。めっちゃ面白いな。すごいな。ちょっとお笑いが好きだったんだね。そうですね。お笑いはずっと身近にあったかもしれないです。なんで渡辺にしたんですか？なんでやっけな。なんかさ、雑誌のさ下の方に渡辺みたいなの書いてあったんだよね、確か。もともとなんかその女優コースみたいなやつを応募してて、それにであなたは芸人だよみたいな言われて芸人になってるから。タレントかな、わかんない、忘れちゃったけど。なんか渡辺以外はあんまり知らなかった。普通に宇都井ちゃんはさ、そもそももうマジカルさんを好きだったのにさ、吉本じゃなかったってこと？はい。それはなんで？怖そうだから。でもわかる、ちょっとわかる。怖いよね、なんかね。人が多そうと。なんか体育会系な感じするじゃないですか。ちょっとそれ怖そうと思ったのと、あともともとピンでやろうと思ってたから。私もそうだわ。だからなんかピンの女の人が強い感じ。イメージあるよね。渡辺のがいいかな。渡辺やっぱ当時は女芸人めっちゃ強いイメージ。まあ今もだけどあるよね。何の番組出たいとかあるの？
アナザースカイ。ああわかるめっちゃ最近考えてた本当に。本当ですか？アナザースカイ出たらもう売れてるなって思った。頂点って感じ。わかる。なんか妄想するそのアナザースカイ出たらここを第二の故郷にしようとかめっちゃ考えない。どこにしようとか。ね、めっちゃ考えるよね。でなんか別に決まってもない。ね、めっちゃわかるわ。ありがとうございます。あ、カリコルさんの確かの生ハム。好き。小分けにされてありがたい。すごいなんかおしゃれな盛り付け方。ね。整列されてる。パンとどう？最近仲いい？仲いいですね、パンと、結構あんま喧嘩とか、はいしないし、たまにそのお互いムッとすることはあるけど、まあ言わないで心に留めてみたいな。って感じない。パンはタバコ吸いに行くし。ああそうなんだ。なんとなく暗黙の了解的な感じで。タバコ吸って帰ってきたら機嫌直ってる。ああいいね。でもそういうのあるよね。なんか単純だよね男の人って思うよね。そうなんか加賀谷さんもさそのなんか美味しいもの食べたりとかさ、そしたらもう機嫌直ってとかするからさ。可愛い。まあ可愛いんだけどね。可愛いよね。可愛いです。パンも可愛いじゃん。はい。可愛い。変な見てくれですけど。見てくれ。見た目がなんか変だけど。どんどん襟足伸びてるもんね。はい。どこまで行くんだよって面白いよね。そもそも美容院に行かないという。あ、そうなんだ。はい。ああ、好きでああなってるわけじゃないんだ別に。自分でああなってるっていうのもあるにもあるんですけど。本人曰く、後ろが切れないから自分だとあんな伸びてるって言ってる。ズボラじゃん普通にただの。ズボラ。全然そういう感じ。家とかも最低ですもん。汚くて。汚いだっけ？ゴミ屋敷。そう見えないんだよな。なんかセンスあるさ古着とかをいっぱい部屋に置いてるようなイメージが勝手にしたから汚いんだ。だらしないんだね。シェアハウスしてるから。ああ。ロン毛たちと伏見住吉少年。絶対汚いじゃん部屋。ロン毛ともう襟足と。すっごい全員髪長くて。そうだよね。めっちゃ落ちそうだしさ。毛の塊みたいのがあるわ。最悪だ。隅っこに沈殿して。ロン毛とすんじゃダメだよ襟足長い人は。だからなんかもうネタ合わせとかたまに前バンの家でやってたりしたけども、行きたくない蚊に刺されまくりながら公園蚊もいるの？あ、公園ね。あ、公園ね。公園でね。そのうちの家は綺麗なの？綺麗ですよ。あ、綺麗なの？本当に？はい。なんか物少ない。ああ、そのタイプか。確かに狭いから。狭い実だもんね。ミニマリストみたいなことではない別に。そういうわけじゃないけどそこまでいかないけど、まあでも本当最低限。ああ、そうなんだ。服とかもその集めたりとかしないの？ああ、でもそうですね。集めますね服は。あ、服はいっぱいあるんだ。はい。でも最近そんな買ってないんですけど、こういうのがあったりとか。エンジェルブルーコラボとかバービーコラボとか。ああ、好きなんだ。なんかコラボしたりすると懐かしい。エンジェルブルーめっちゃ懐かしいよね。あ、そういう系が好きなんだね。カリコルさんはお洋服とか結構買いますか？あ、でも私古着結構好きかもしれない。下北とかでめっちゃそう安い古着買ったりとかしてるけど、でも結局同じやつ着ちゃうからさ、でも捨てたいとは思ってる。もうミニマリストに最近憧れてるかも。ちょっと断捨離する。断捨離してるのかっこいいなと思うから、捨てたいなと思ってるけどね。ちょっとよれついたやつとかも捨ててっていう。そうそうそう。捨てるかメルカリ行ったりとか。そうだね。そのコントのさやっぱ衣装がさめっちゃかさばるからさ、女の子用の服とかもさなんか残しときたいみたいな、その女の子役をやるときみたいな女の子なんだけど、だから何かに使えると思って残しちゃって絶対着ないような服もあるしみたいな、そういうのがあるかもしれない結構。コント師の人って本当にコントの服もそうだし、小道具とかもいや本当にもう汚いね。お部屋に置くの大変ですよね。大変。ずっとさ加賀谷さんのでっかいモザイクアートのさポスターがさ部屋に貼ってるのさ、もうちょっと夜とか怖いから剥がしたいんだけどさなんか使うかもしれないからなと思ってさ、とかさ鳩のさ頭だけとかさずっとうちの中にあんの嫌なんだよね。鳩をコント12年使うの？そう使うかもしれない。一回作ったやつとかさずっと置いてたりするから、漫才はないもんね。でもそういうのねないですね。基本的に漫才だもん。はい。
この間ピンネタやったなんかすごい世界観のあるさピンネタするよね。なんか自分の好きなことしてるかもしれないですピンネタを。でもさやっぱすごいと思うわ。なんかやっぱ W 男女コンビでピンで出る人ってなんかそんないなかったと思うんですよ。なんかでも出なきゃと思ってやってたけどなんか結構ノリノリで出てるじゃんいつも楽しそうだな珍しいなと思ってなんか偉いなと思ったけど。じゃあなんか迫ってくるともうですけど、ね、いやそうだよね。一人でなんでエントリーしたんだろうと思うよね。なんでだよと思う。こんな舞台に一人で立つのこんな怖いってなって、ね毎回後悔するけど出すよね。なんかねめっちゃ去年のザダブは2回戦からも4分じゃないですか。そう早いんだよね。早いよね。一人で4分なんて喋ったことないからしかも去年はなんか漫談っていうか、大変だずっと喋るやつやってて、4分のネタ、4分中2分ぐらい噛むか飛ばすか半分だけどだいぶ半分だけど4段落ぐらいあったんですけど、自分の中で、3段落までやってもうパニックってもうありがとうございました終わらせたなんかツイッターで見たらめっちゃ笑った今年はそうならないように。そうだねちょっと笑っちゃったけどねツイッター情けなかったですよ、でもそれをちゃんとお笑いにしようとしてるのがすごいなと思ったけどね大体隠したいじゃんそんな恥ずかしいこと絶対秘密にしたいのにさちゃんとツイッターに書いてもう怖と思ったけどねそれは偉いと思ったけど情けなすぎて一人では消化できなかったです。でも私はその2回戦3分間寝てるってネタだったから飛ばすこともなかったけどね音でもう、私が寝てる分も勝手に進んでいくっていうネタやったから、そんな楽してる感じだからあんま人のこと言えないけどね。それを考えれるのがすごいですよ。喋る方がすごいよ。1回戦シードみたいな感じですか今年は。今年はシード去年決勝行ったから私は決勝行ったこと。ピンネタはマジで嫌だったんだけどなんかでも最近楽しいのが結構好きにできるから。なんか二人静香さんあれショートネタのライブも最近出てるじゃないですか。出てる。ショートネタ力で入れてこうみたいな。なんか結局やっぱさその呼ばれるやつが30秒でお願いしますとかさ1分でお願いしますとかさそういうのが多すぎて難しいですってもう1分って問題だもんね。しかも一発一発がなんかあるもんね。長いしね振りも。そうなんね。結構いつも振りが長いから1分にするのが難しい。そうだよね。いろんなトライしてたり。だコントとかをショートコント的なことをやったりとか。毎回なんかさショートコントとかもさそうだけどさなんか平場とかもさなんかちょっとプチコントみたいなの用意してるよね。つまどまりって。そうですね。なんか変なやつ最近ちょっとなんかトライしてみてる。すごいな。でもそんなに頑張ってそんなにやってなかったお笑いをだからめっちゃ尊敬してる。正直ね。いやバンがでもそれは言ってくれるからいろいろ。バンプロデューサーが確かに角井ちゃんをプロデュースしてる感じはあるよね。ちょっとね、お母さんみたいな。ちょっとめめしいよね。なんかわかんないけど。本当ですか。バンそのことないガーリーなよなよしてますからね。なよなよして返するよね。最初めっちゃ怖かったけど尖ってんのかと思ってた。顔が怖いだけなんでしょ。そうなんだ。あんな襟足長いやつ怖いってだってそぼろなだけだったんだね。結構なんか、もうそういうことしないとかそのお母さんみたいな感じなの。それはいいとかかわいいかわいいかわいい。これは良くないとかいつも何してんのなんかやらかしてるのそんなお母さんみたいな教育受けてるのね。誰が仲いいですか。芸人じゃなくても。芸人じゃなくてもいいの大学の友達とはあるけど聞いても分かんない。聞いても分かんないよね。そうだよね。ねえ誰でもヒコロヒーさんとかそうです呼んでもらったりとかするけどアイナップさんはそう W 一緒に出ようって言うからめっちゃ合うし。でも渡辺がねやっぱみんな明るいからさ仲悪いわけじゃないんだけどなんかそんな親密にはなってないかもしれない渡辺の芸人と。皆さんすごいハッピーなんだけどねなんか違う種類のハッピーというか確かに小さい
なんか物に幸せを感じるタイプわかるそれはね、あ、美味しいみたいな感じ美味しいだったり、そそうの小さいお花が咲いたであったり、ああ、そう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 いうおしゃれなハッピーだからさおしゃれハッピーだからうちらはさ、確かにそう合わない時ある。フランス映画のようなハあ、そうそうそうッピーだけど、そうなんだよね。あ、うちらのメインのもうめっちゃ心配したもんそうでした焦り始めてなんだよ楽しみのやつをうわすごい、うわすごいやばー、めっちゃ美味しそうもうラインナップ、結局食べることに幸せをねすごい感じるよ。ありがとうございます。すいません。すごいおしゃれ。はい乾杯したくなりますね、なんかね、うん、美味しい。さっぱりしてわー、ますね。いいチーズとワイン、ちょっとやばいねこれ。最高の空間だね。最高かもしれないです。すごい。うん、美味しい。感謝。なんか何年ぶりに食べたかなっていう感じで。美味しいね。なんかさ、こういうのをさ、もう普通に食べれるぐらい売れたくない？確かで毎回思っちゃう、美味しいもの食べると。に。行くお店とかも変わっていくのかな。ね、これで感動してる時は可愛いもんなの。どんどん舌が超えて、ね、上に上に。ね、なりそうだよね。幸せだなでも。全部落ちちゃうのが。何してる時が一番幸せ？でもやっぱ寝る前に犬とくっついて寝るのが一番幸せ。覚えるみたいな。本当になんか奇妙なんですよ、うちの犬。ベッドあって枕あってでこう寝て「チュリちゃんチュリちゃんここシットンして」って言ったら、チュリちゃんこうやってパーってきて、自分も枕に頭飛んで、かわいい。どっか出てたの？汚いな。って言うんですよ、それで。ああ、いいね。あとはまあでも美味しいもん食べてるとこも結局そうだよね。そうだし、寝るのも大好きだから。あ、わかる。今それ持ってた。寝る寸前めっちゃ幸せ。寝る寸前、疲れ切って眠りに落ちる瞬間最高ですよ。いや最高。でも寝ちゃったらもうああって感じだよね。朝ですもん。もう朝だから寝るまで幸せだよね。寝る前がナンバーワンですか、カリコルさん？いや食かな。でも、今のが最高に幸せ。だいぶ最高上がってる。美味しいもん食べると元気出ますよね。最近その疲れた時のビールが美味しいっていうのも知ったの。なんかディズニーに丸1日行って、ディズニーってお酒飲めるじゃん。ランドも飲めるのビール。そうなんですか？そうでビール飲んだ時にめっちゃうまって思った時に、すごい自分が大人になったなって思った。ビールの美味しさをちゃんと知った。喉越しですか？そう、喉越しってこれかみたいな。喉越しわかんないんです。わかんないでしょ。分かったんだよ。まずいですもん、ビール。苦。あ、そんな感じなんだ。コーヒーもだから飲めなくて。好きそうなのにめちゃめちゃ。あ、紅茶派っぽい。紅茶派です。あ、紅茶好きそう。紅茶もでもめっちゃ好き。苦いのがとにかく。カリコルさん好きなタイプってどんな人なんですか？急に好きなタイプな。でも本当にありきたりだけど好きになった人がタイプじゃないマジで。でもなんかこれまでのその好きになった人の統計をすると、全員足が速い。かがりさんめっちゃ足速いですもんね。めっちゃ足速い。でも本当に偶然だけど、なんか陸上部とかなんかそういう人多い。あと眼鏡かけてるみんな。もうじゃあもう完全にそうじゃないですか。そうだから怖いよね。聞いていい人、その好きな人とか、その恋愛話 OK な人？でも、どうなんですかね。男みたいな。あ、筋肉とか。筋肉、スポーツしてる人がいる。あ、そうなんだ。RRR みたいな。
いかつ思ったよりいかつかったけど。こうやって立ってた時、はいはいはい。かっこいい。あ、じゃあ海外の方とか好きなの？あ、海外の人好きですね。ああ、いいね。好きなうんうん芸能人って言われたら海外の人答えるかも。ヒュー・ジャックマンとかわかりますか？ああ、わかるわかる。めっちゃいかついじジム・キャリーも好きなんですけゃん。わかんない。ど。わかんないですか？わかんないマスクとか出てる。ああ、ファニーな。そんな感じ。渡辺の芸人で言ったらチス君か。違うか。違いますよ。絶対違うか。はい。渡辺の人で考えたことなかったですね。よくしないそういう話。しない渡辺の男芸人だったら誰誰がいい一番みたいな話絶対しない。なんかするんだけど、なんかその本当ですか女芸人の中で。でもかっこいいとかは言いますよね。ああ、まあね、その顔がね。でもあんまり好きなタイプはいないです。まあね、いないよね。はい。でもなんだかんだ言っても本当カリコルさんと一緒ですけど、好きになった人がタイプかもわからんいや、ですね。そうなんだよね。結結局局さ、絶対タイプじゃないと思った人が好きになったりとかするもんね。変だよね。恋ってなんだろうね。何なんですかね。とわかんないよね、恋って。好きになるってどういうこととね、なりますもん。不思議だよね。初恋はいつ？初恋はいつだろう。初恋はでもあれなんですよね。ハリー・ポッターのハリーとああと「明日のジョー」っていう漫画の矢吹ジョーっていうのに私大好きへえ、ちょっとずるいな。で、生身の人間だったらうん、めっちゃ遅いと思います。生身で大体生身で20歳くらいじゃない。そんな遅いの？うん、ああ、そうなんだ。わかんない。なんか学生の時の好きとかはもうなんか、それは含めてないんだ。はい、めっちゃ恥ずかしいわ。全然そういう話かと思った。含めてよ。含めたら確かに可愛いやつを中そうだよね。そうだよね。中2ぐらいですか、初恋。全然小3。小 3？ 小3。すごい思わせな。ね。でも本当に好きだったな、その子のこと。今でも覚えてるけど。好きだったかな。そう。恋愛気質だからさ、全然クラスのさ男子全員好きになったりとかするタイプだったからさ、そう次々と。そう次々と。恋愛気質なんだろうな、多分。いいですね。でもなんか常にときめきがあるってよくないね、ですか？確かにね。幸せもんだよね、だから。なんか最近お笑いじゃないけどやりたいことが結構あるんですよね。お笑いじゃないの？お笑いもあるんですけど、お笑いなんかあれやりたくて、フードトラック。なんじゃそりゃ。なんかあれじゃないですか、青山とかでフードマーケットみたいな、出店みたいなトラックでやってる、なんか食べ物売ったりみたいな、楽しそうと思って。へえ。なんかそういうのとかもやってみたいな。あれでポップアップみたいな、なるほどね。自分の好きな世界観でなんかお菓子あれやってほしい。個展とかやってほしい、つのりちゃんに。やってみたいですね。めっちゃ見たい。なんかその世界観の空間に行ってみたい、つのりちゃんの。絵とか描くのも別に好きだけど、なんかそんな上手じゃないから空間を作りたいんかも。なんか体験。わかる。私も絵そんな上手じゃないけど、なんかそういうなんていうんだろう、雰囲気とかそういうのめっちゃ好き。文化祭じゃないけど。わかる。文化祭めっちゃ好きだったな。好きでした。行って楽しい空間みたいなね。自分の好きなものが多いとか、そういう個展やってほしいな、つのりちゃん。やってみたいな。そういうのとかもやりたいし、海外留学とかもしたいし。大学生みたいな。でも分かる、憧れる。未知の世界ね。1ヶ月ぐらい。いいじゃん。行きなよ。行ってみたいな。それも行けばいいじゃん。語学留学っていう。語学留学普通に。どこ行きたいの？なんかシドニーとかオーストラリア。行ったことあるよ。本当ですか？留学したことある。いいな。小学校の時いいとこだったね、めっちゃ。
やっぱ日本大好きだけど、うんやっぱ島国だからちょっとこうなるあー、感じわかるめっちゃわかる。からなんかちょっとお外ね新しいうんなんかインスパイアみたいのを、価値観が全部間違ってる可能性あるもんね今ね。めっちゃ怖いよね。はい海外行きたいな。行ってみたいなとかもあるし、まあでもまだ先とは思うけど、人生で多分一個後悔することはあるとしたら多分留学かもしれない。あー、確かに一度は行っときたいみたいな。海外ロケとか行けたら最高だけどね。最高ですね。一番いいよね。そんな合法的に海外に行けるというか。アマゾンとか行けますか？でっかい虫とか食べるとか。怖いけどね。全然でもそれでも行きたいよね。うちのは絶対嫌です。虫食べるのだけは。あ、NG なんだ。 NG そこは NG なんだ。あー、やる怖いもん。確かにな。虫怖いもん。食べろって言われたら食べますか？うん、心を消せるから。感情を消して食べれる。すごい。はい、じゃあちょっと程よく酔ってきたところで、はい、ちょっとつのいちゃんに質問の方をねしていきたいと思います。質問コーナイエー、今から3つの質問をつのいちゃんにしたいと思います。ーイ。はい。はい、正直にお答えください。怖い。ございます。なんだろうな。いっぱい喋ったもんね。でも言うて。そうですね。何がいいかな。めっちゃ迷う。はい、書きました。はい、1個目はこちらです。芸人としての目標は？芸人としての目標。ちょっといろいろ夢とかは聞いた気もするけど、具体的な目標とかをちょっと聞きたいなと思って。なんかあんま具体的にこの番組でこうしてこうとかはないんですけど、あスターになること。ざっくりだ。めっちゃ大きい。マイケル・ジャクソンみたいにはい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 。もうダーンみたいな、もう立ってるだけでうんバタバタと人が気絶して運ばれてくるでっけえ夢だ。でっけえ夢。あー、スターになること？スターになることがあるかもしれないですね。うんうんうんまあ自分なりたき姿はうんそれで、うんまあ小さいというか日々やりたい、やっていきたいのは元気ない人とか、落ち込んでる人にが元気になること、元気にすること。急にね、日本語めっちゃ下手じゃない？恥恥ずかしいの？恥ずかしい恥ずかしいんだ。そう、それはなんかちょっと忘れちゃいがちになるというか、あー、確かにね。勝負だったり賞レースだったりとかで勝つことがなんか目標になっちゃったりしがちだけど、でも自分のやりたいことはそこかなって思う。刺さるな。確かにね、そこが目標に、ね、なっちゃうよりは。じゃあなんかこの前なんかそうそうおばあちゃんがなんか体調悪いとか、なんか末期というなんていうんですか、その危篤なって、まあ亡くなっちゃったんですけど、その危篤だった時にもう家族というかみんな落ち込むというかもう、みたいになってたけど、なんかその時にちょっとでもちょっと気分転換というかするためにそのママとおじさんと3人で相席食堂見てたんですけど、流してた。だからなんかもう本当にもうすんごい精神的にきついというか落ち込んでたけど、そんな中でもなんかちゃんと笑えたってすごいなことだなと思って、なんかそう思い出しましたね。すごいその時になんかこれだってなったんだ。これになりたい、こう千鳥さん最適速みたいになれたら一番かっこいいな。確かに思った。確かにな、それ忘れがちよね。そう原点を忘れないってこと。ちょっとそれつながりでちょっともう一歩質問しようかな。めっちゃ深いね。深い話に目標だけだね。はい、じゃあ2つ目の質問はこちらです。自分が一番大事にしてること
大事にしてるそう今の話とつながるかなと思って自分の芯というか、根にある部分みたいなの。そうですね。でもさっきの、お客さん笑顔にすることは一番ですよ。なんかそれこそさっきのあれじゃないけど、なんか気づいたんですよね。自分が笑顔にしてあげるって思ってたけど、なんかその落ち込んでた時に舞台立てた時に、お客さんが笑うことによって自分が元気になってるということに与え合ってるみたいな。そうですよね。ギブアンドテイクでしたね。お客さん大事にするは思うし、あと徳を積む。急になんかいやらしくなった急にいやらしいじゃん。ちっちゃな徳を積むみたいな。ああ、なるほどね。ちょっとずつね、小さいいいことを積み重ねていってねみたいなことね。そうですね。恥の生き方をしたいとは思いますな。そのさ、この間さ、その角井ちゃんにさ、悪口マジで言わないって聞いてさ、私もマジで見習おうと思ってあれから言うのやめたいやマジでそうだわと思って、すごい尊敬して見習った。めっちゃすぐ見習ったすぐできたすぐできた。どうしようかな最後。なんかアナザースカイみたいなこと聞こうかなプチアナザースカイみたいなことできてるかもしれない。なんだろう、めっちゃ真面目なことおふざけしちゃらな、最後ふざけを振って食べるから恥ずくなってきたね。なんかずっと日本語下手にはなってるからずっとなんかたどたどしい。ちょっと意地悪なことか。はい、書きました。3つ目、自分の好きなところは？自分の好きなとこ、おお難しいですね。ちょっと意地悪かもしれないけど。好きなとこ、なんだろう。でも自分の身内ってその家族だけじゃなくて親切にしてくれる人とか、義理人情っていうかなは大切にします絶対。確かに聞いてる感じだと確かにそんな感じはすごいした。それはなんかもうおじいちゃんから受け継いだことだよ先祖代々義理人情を大事にするそうですね。それはあるかもしれない。そこかな。なるほどね。はい。仁義。はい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 。でもそんな感じはすごいする。なんか家族もそうだし、すごい愛がねある。バンに対してもだし、同期に対してもだし、すごい愛を感じますね。身近な人はなんか大事にしたいしと思います。人に興味あるよね。なんかそうですね。いいな。人が好きかもしれないです。人見知りだけど人が好きだからジレンマなんか。なるほどね。仲良くなりたいけどっていう方が。確かに言ってたもんね。ありがとうございます。3つの質問でした。ありがとうございます。恥ずかしかったな。なんかお酒のせいかもしれないですよ。結構本命を慣れぬ言っちゃうタイプね。はい。なんかワインを飲んでしまって。でも嬉しいよ。なんか心開いてくれてる感じがして。本当ありがたいです。ありがたい。でも帰ってきますからね、カリコルさんにこの企画は。帰ってくるの？数珠だから丸になりますから最後。そんな狭いっけ渡辺って結構いると思うんだけど。恥ずかしいのをやることになりますよ、カリコルさん。確かにこれって多分そうだよね。ゲストの方が多分恥ずかしいっていうか結構喋るもんね。多分ね。おもてなしみたいなことだもんね。ちょっとか。そんな感じがする。確かに。でも知れて嬉しいな。なんか新しいなんかまた新しい一面も知れた気がするわ。一個深くお話できた感じします。確かに。どんどん深くペラペラとついついカリコルさんに開け放したくなるというか。開け放す。心の扉をどんどん下手になってるけど。開放しててことね。はい。確かにね。感じしました。ね、食べ物も進んでるからさ。全然チーズフォンデュいってるからね今日は。はい。それは良かったですね。ごちそうさまでした。お疲れ様でした。今回の数珠つなぎ差し飲み、カリコルと角井ちゃんの差し飲みでした。楽しかった。すごい深い話をねいっぱいできて楽しかったですね。恥ずかしいですな。
流れるけど大丈夫ですよ。だいぶ深い話してたけど、ちょっとカットしてほしい。いい感じ何のに意味もないじゃん。お願いします。はいはいということで、はい、以上第1回の数珠つなぎ差し飲みでした。ありがとうございました。バイバイ。ありがとうございました。第1回のゲストに呼んでいただいて本当光栄でした。たくさんお話できて、なんかあっという間に時間が経って、こんなレアなチーズフォンデュを食べさせてもらって、あまり飲まないワインもたしなませてもらったことによって、こんな2年目のペーなのに、なんかすんごい自分の話をいけしゃーしゃーと語ってしまい、恥ずかしくてもう毛布にくるまりたいです今すぐ。ありがとう。でも楽しかったです。で次は角がホストとなってゲストの方をお呼びするというポジションになるんですけれども、ゲストを誰にしようかなって考えてて、その中でやっぱちょっとは一回喋ってみたかったカリスマの方をお呼びしたいなと思います。ぜひ次回もお楽しみに。ありがとうございました。